はい、シンパシーチャンネルをご覧の皆様、こんばんは、シンパシーです。僕がお兄ちゃんのリュウヘイです。僕がサンタクロースの太陽です。はい、ありがとうございます。今日はですね、第9弾となりました。すいません。もうね、来月は12月ということで、もうクリスマスが、近づいてきました。今回歌う歌はですね、そんな時期にぴったりの曲です。それでは聴いてください。雪の音。どうしても寒い夜はあなたを思い胸が締め付ける。伝わるか伝えきれるからまた今日も言えないけれど、ため息一つ白く染まる何気ない横顔いつもいる。行き場のない恋心恥ずかしかったわからなくて遠回りしてるの。今だけがって気づいた。ずっとこのまま時が止まれない。離れずにそのさずに見捨てられるのにこの街に雪が舞い込んであなたのぬくもりがあなたから触れたっても手がさずにこのままずっとどうしてもまた明日も会えることわかっているのにね。それぞれの思い確かめ合うなんてとても怖くてできない窓に映る街の光。それぞれが恋を語り合って私も今日はみんな受け止め絶対知ってるって伝える日だから。今手と手が気づいた。あなたも誰にも見えないように強く強く私の手切り返した。いつも気づかないふりをしてた。本当はこんなに大好きだ。嬉しくて幸せも分かってるのにこの雪が降り止むまでは二人ほら聞こえる静かな雪が二人の声を消してゆく間を途切れる声聞き返すふりしてあなたのことずっと見ていた。特別な今日だけは雪をやまないであなたに漂せても冬のせいになるの。さえ謎がなって気づいた。ずっとこのまま時が止まれば離れずにそらさずに見つめられるの
ありがとうございました。雪の音でした。はい、次はですね、第10弾となります。楽しみにしてください。過去の動画ね、概要欄に貼ってありますので、まだ見てない方はね、ぜひ見てください。それでチャンネル登録とね、グッドボタンの方、ぜひよろしくお願いします。それではまた、会いましょう。ありがとうございました。